もう、なぜあんなになってしまったんだ。あれじゃ、本当ただの女の子。ロゼ、手出しは無用だから。何言ってんだ、あの子は。まだ頭冷えてないのか。このような真似をしても意味はない。やめなさい。売国奴が。この人たちも兵馬、我らは同じ人のはず。そして世界を思う者のはず。私たちがこんないさかいを続ける限り、いつまでも安心してもらえない。大丈夫なんだって証明できない。あの子、アリーシャさんはロゼさんを戦争が招いた問題に巻き込みたくないのですね。けどあいつら兵馬だ。アリーシャじゃかなわないよ。うるさい。聞いて私の言葉を。それでも力を借りずにここは何とかするし、何とかしたら安心してどんな事実でも話してほしいってことかしらね。ほんと不器用だな。あの子自身があいつらを浄化すれば、ウィンウィンの一挙両得、一網打尽の一石二鳥。今はそういうことにしといてあげるわ。ロゼさん、アリーシャさんと従守契約しましょう。もうしょうがないな。不器用なのはお互い様ね。私は無用って。だったら重視やるは、自分でやってみせるんでしょ。やる。ライダー、我が宿りし聖なる枝に新たなる芽いずる。花は耳、実は種に、巡りし祝宴をここにことほがん。今同志の意になる命を与え、便利の証とせん。覚えよ、重視たる何時のマナーは。イスリウィーエブアメッカ。え、スレイとのこのギャップ。ライラ様、エドナ様、お久しぶりです。さあ見せてもらうよ。望むところ、見てなさいよ。視界集う人たちの悪夢、我が日は舞い踊る群れの号令。ガリオス、トリエル宗教を見せましょう。さあご覧の目指しでも覚悟。この一瞬に全てをかける。勝負絶好戦。さあジャスイコ、そして何でないですか。キルトレット、カナーよ、行くぞ。影響殺意、大変なの。剣に溺れし剣が乗せ、我が日は狂わせて下す。グリープブレイク、レイケルト、僕はサマユーガの気絶したぞ。今の好機だ。抜いたて。
将来我が腕は死を輝きを加えさせる。アーシェンパー、ちっちゃいのにやるね。でかいだけなんてゴミよ、ていうかクズよ。お見事ですわ、アリーシャさん。悪くはなかったと思うけど。いえ、お二人の力がないと対処できませんでした。まだまだです。そうね、あれじゃまだわかんない。おやすみ。ロゼさん、アーリーシャさん、面白くなってきたわね。おはよう。あ、着替え中？ちょうどいいや。何が？いや、まずドア閉めて。ふふん、覚悟しろ。いやで、どうして公務の清掃に？反旧姓の過激派のやつらって兵馬ばっかじゃない？なんか裏にヤバいやつがいいんじゃないかなって。答えになってないよ。あたしはそれ確認しなきゃなんないの。答えになってないってば。おとりは？その格好なら誰が見ても時の人アリーシャリフだだってわかるでしょ。襲われて。はぁ？昨日重視契約したじゃん。あたしを手伝うのは当然。お分かり？え、あれってロゼとの重視契約だった？そうだよ。スレイでなく？うん。分かった。過激派の裏に兵馬がいないか確認するためにアジトを探す。そのためにおとりになるってことでいい？重視契約があたしとだった理由聞かないんだ。どうして教えてくれないでしょ。まあね、私たちは蚊帳の外ね。ああ、そんなつもりは。ごめんなさい。よろしくお願いしますね、アリーシャさん。さて、じゃあ言っておきますけど、重視でおとりだけど、この作戦は私が中心です。行き先、行動、各種決定権は私が持つべき。お分かり？おう。しっかり見てて。うん、見てる。にしてもさ。何？お姫様、なんか口を砕けすぎくない？ロゼのせいでしょ。ちょ、逆切れ？なんか映っちゃったんだ。普通の女の子の練習してたんじゃないの？してないってば。どうだ、これで役者も揃って舞台も整ったぜ。役場は互いに。
私に拾われるためにずっと待ってたのね。過激派は緩衝地帯のマーリンドからラストンベルの付近に潜んでるはず。そのあたりを中心に調べよう。うんうん。セルゲイ殿や評議会にも私がしばらくそっちのことやってるって伝えなきゃね。あ、そっか。その辺考えてなかった。そんなことだろうと思ったよ。いい、書簡で伝えとくから。悪いね、よく言うよ。どうかなさったのですか、ライラ様。むむ、アリーシャさん、私には今まで通りの口調なんですのね。ちょっと残念ですわ。そんな、やはりライラ様たち天族の方々には敬意が自然に出てしまいますので。私には敬意なんかないもんね。なんでそんな言い方するの。なんでそこで怒るわけ。だって。うるさいわ、静かになさい。あ、ごめんなさい、エドナ様。申し訳ありませんでした、じゃないの。そこはもう、エドナさん、意地悪しなくても。あがめ奉り度は絶対キープよ。もちろんです。ロゼは堅苦しいの苦手でしょ。こんな感じの方がいいよね。ま、そうだけどね。口調まで変えなくていいけど。アリーシャさんはロゼさんと対等でありたいだけの。そんなことありません。恥ずかしがること。ロゼが悪いんです。
ってっと。アリーシャ、過激派のアジトの目星、騎士団はつけてないの？うん、干渉地帯も広いから。ラストンベルの近くじゃないのは確かだよ。この辺りは捜索済みだから。となるとグレイブガント盆地あたりってことか。そうね、フォルクエン丘陵にもなかったし。どうかしました？グレイブガント盆地にはエドナさんが封じた秘密の場所があるんです。嫌な予感。行ってみよう、ロゼ。オッケー。ミクリオ様とザビーダ様は一緒じゃないんだ。ああ、ちょっと探し物してて別行動中。そっか、残念。あれ、追求なし？女性ばかりで旅するのも良さそうだなってですね。実は女子会というのに憧れてて。女子会？女子会、確か伝説の荒行だったかしら。食欲や物欲を制御しながら集団で話術や語学、情報の収集、処理能力を練磨しつつ、作戦立案能力や財務能力をも駆使しなければ無事に終われない厳しいものだそうよ。エドナさん、想像していたものと全然違う。最大の敵はルターキャンという魔物。魔物まで！女子会、本当は恐ろしいものだったんですね。そうよ、甘く見てるとヤバいわよ。これはいじってるんだよね。そう信じたいです。